初めての就職活動なら DYM 就職、履歴書作成から面接対策までマンツーマンで手厚くサポートいたします。詳しくは概要欄をご覧ください。ミーアル徹底討論、イエーイ。はい、本日討論する内容、いつも討論つったってみんななんか意見が食い違わねえからなんか大変やなーって感じで終わってしまうんで、討論っていうほどのものではないということをね、先に言っておきたいんですけど、はい、マクドナルド柏店の店員ブチギレ問題ということで、なんか TikTok かなんかで拡散されたのかな、動画が。事の発端はアイスを注文しようとしていた高齢男性の客がマシンが故障中だと聞いて、じゃあ故障してるんだったら張り紙をした方がいいんじゃないかと指摘をしたところ、男性店員がカウンターテーブルを何度も叩いて、うるせえな、今すぐ帰れよ、表に出ろと怒号を浴びせたという形です。どう見てもさ、店員が大丈夫、文字だけ見たら店員さん悪いかもしれないけど、お客さんもなんか変な言い方したんじゃないですか。どっかの宗教団体にこの店員の親とかが勧誘されすぎて、何でもお金とか全部出させられて、なんかおかしい、そんなことないよ。もう恨みがあるその宗教団体のその地区の長が、故障してるなら張り紙でも出せばね、おじいちゃんだったよ、なんかおじいちゃん分からへんけど、そんな言い方しなすか。いや、なんかそんな感じで嫌みったらしく言って、でもさ、嫌みったらしく言ったところで、そういう風になんか怒ってはいけないやんか、すいませんっていうぐらい、すいません言うか無視するか、あ、そうですね、貼っときますで終わりの話なんじゃないの。直前に他の従業員に怒ってたんじゃないですか。あ、それが連鎖して、うん、あと表に出て何するのっていう話だけどね。でもなんか殴りかかりそうなぐらいの勢いだった。でも相手がおじいちゃんだったから表に出ろよって言ってたけど、ゴリゴリの人に対して対応ないですよね。ボブサップとかには言わへんですよ。まあ選んでる。ボブサップがさ、アイスクリーム故障してんだったらさ、髪型貼っとけよ言っても多分言わへんよな。いや、そうですね。ボブサップアイスクリーム食べるかな。食べるよ、食べる、アイスクリームぐらい食べるわ、かわいいな。口コミではなんか過去に何度も店員とお客さんとのトラブルがあったって書いてるけどさ、確かになんでそんなやつが働けてるのかがちょっと謎っていうか、しかも管理職なんですね、マネージャーさん。でも仕事にはめっちゃシビアで厳しくやってて、はい、でもトラブル起こしてんやったら、あ、でも管理職だったらその管理職に注意する人がいないとか、それより上の人が、そうか、注意されない立場ってことですね。え、なんか天狗になってんのかな、舞い上がって俺今偉いんだぜみたいな感じで。てか俺こういうさ、手を出したりさ、大きい声で急に怒鳴ったりする人を、うん、私が王様なら強制収容する施設を作る、ね、もうさ、確認してほしいの、そんな危険な人。なんかちょっとあっただけですぐ切れる、おやな、いや怖い、あれ病気やと思うね。更年期かな、更年期でもさ、そんななるか、親とか見とってもあんななってんの見たことないで病気やから、ほんまになんか改善するまで医者に拘束具をつけて管理してほしい。なんかそれのなんかもう最上級が道端で急に人刺したりする。そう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 、どうするこれ、ね、これ見る限りは店員さんが悪いじゃないですか。直接言うんじゃなくてウェブを通して言ったのね。お客様サポートセンターみたいなあるじゃないですか、うん、このお店はアイスに張り紙貼ってないんです。もうただのクレーマーじゃないかっていう、まあ、の喧嘩に発展した。いや、それは店員に言うやろしかもマネージャー職だったらさ、なおさら言うやろそれ。もうめっちゃ忙しくて、もう精神的に追い詰められてるとかはないのかな。言い訳にならないって、これ何だったとしても。まあでも人種差別的な発言をされた可能性とかはあるじゃないですか。ハゲって。でもなんか映像を見てる限り男性で、まあまあ画体も悪くなくて身長も高くて、そんなにディスる要素はなかったのよ。何を討論すればいいの？これってネットではさ、みんな議論してるの？この店結構有名らしくて、これなんかやばい、今回切れた人かどうかわかんないですけど、結構なんかいろいろと店員がトラブルを起こしてるらしくて、とうとうバレちまったなみたいな感じでは言われてます、ね。これはじゃあもうマクドナルドが悪いよね、こんな人をマネージャーにしてさ、口コミでもいろいろ書かれて有名なんだったら、これはマクドナルドが反省すべきことであり、放置したのがいけない。そう。まあなんか知らんけど、マクドナルドは今チキンナゲットにたこ焼きソースつけてるから美味しいであれ。たこ焼きマヨネーズソース。それそうなんですよ。そう、そんなものが。今ちょっとね、売り切れ続出な。そうですか。そう。
逆にお客さんだったらどれぐらい指摘しますか？今回みたいに逆ギレされる可能性もあるじゃないですか、店員さんに。普通に指摘する。逆ギレしないから、これだって指摘していいことやん。でもさ、俺ロシアでな、一回な、車で海まで行ったんやんか。で、海行ってる間、こうサービスエリアみたいなレストラン食べれるとかあってな。うん、ほんでな、じゃあこのボルシチみたいなやつくださいって言ったら今ないって。じゃあこのキノコのスープくださいってない。え、じゃあこのなんか餃子みたいなのくださいって言ったらない。じゃあどうしたらいいの？何が今あるんですかって言ったらピラフだけ。そういう国もあるよ。最初からじゃあピラフだけって書いとけよって言ってくれよ、ピラフしかありませんよっていうね。そうそうそう、同じくだりを多分みんなとやってるんだろう。そうそうそう、あれあれなんだよ。並んでたのにみたいなの結構ありませんでも、意外とある。ラーメン屋さん行った時とかにめっちゃ並んでたんですけど、お店入ったら食券ありますかって言われて、いや食券買ってないですみたいな。食券買ってから並ばなきゃいけなかったみたいで、うん、そしたらその場で買えばいいですよねって言ったら、いやダメなんでまた買ってから戻ってくださいって。めっちゃ言うわ俺、めっちゃすごい切れる、はい、でだからあ、もう来ないっすわ。あと俺入国管理局でも切れるから、うん、入国管理局っていうか出国する時にな、なんか変な紙書いてないとめっちゃ並ぶねん最初出国するとき並ぶやんか。それでわけのわからんな紙をな、ほんまサインするだけや でそれをな向こうまで行ったら女が出して、入国管理局のやつ偉そうでいつもバーって出して、これここだけ書いてもう一回並んでくださいって、え今書くって、いや並んでください、はぁって。そういう人いるね、このブスっていうとこまで言う。あきたいついて、今こうあんたそんなんだからね、性格が悪い顔に出てんのよ、ブツブツ言いながらもう一回書きって。え、みんなお店でどんなこと指摘したことある？虫入ってましたとか、そういうレベルじゃ。俺虫も髪の毛も言わへんのよ、入っとっても。え、でもなんか私じゃないんですけど、友達が一緒にラーメン屋さん行って、うん、普通にニンニクずっと置いてあったお店なんですけど、はい、ニンニクなくて、あ、ニンニクもう置いてないんですかって、もう置いてないねって言ったら、じゃあもうこの店に来るないわっつってラーメン食べて帰ってた。これ今戦ってんねんけど、はい、フランス料理やったかのイタリア料理やったかちょっと忘れたんだけど、予約してコースでこの時間空いてますって言うから、じゃあその時間行きますねって言って予約して行ったんやんか。お店に入ったら厨房とかの人と目合ってんのに、誰もいらっしゃいませも言わんと、なんか誰も接客してこんかったから、じゃあいいわと思ってお店出て帰ったんやんか、うん、そしたらなんかキャンセル料がかかりますとか言って、いやあんたたちが接客しなかったから私は帰っただけなんだけどって言って、今滞納してるの、全額払えって言ってるの。そうイラッとしない？だってさ、接客しないのが悪いわけでしょ、うん、そしたらなんかお店間違ったんじゃないですかとか言って、 Google マップでここ見たらわかるわって言って、ここの店の名前も知ってるしつって、うん、そう、そういう戦い方はあるの。うちもなんか何かを予約とかしてる時に、あれが嫌い、予約できる状態になってて押せるしクリックもできるようになってて、はいはい、で全部アンケート入れて書いてカードも入れて、はい、で落とされてお金踏んで、ちょっと1時間ぐらいして、いやこんな事情で日にちを変えるかキャンセルするかどっちかをみたいな、え、何だったのさっきのみたいな、まあ、キャンセルするとお金戻ってくるのをね、多分10日後とか、まあ、ね、ね、アンケートさせられた最終的にはなんか無理になるやつとか、個人情報だけ抜かれてみたいな、ね、え、私あれが嫌なんですけど、最近お店で自分のスマホで QR コードを読み取ってで、自分の携帯からメニュー見て注文する、うん、あ、最近多いね。しかもなんか LINE 友達になんないと、あー、いけないやつしか言えないんですけど、で、私が遠回しに悪口言ってるんですけど、え、これ携帯持ってない人とか充電ない人とかどうするのっていうのはめっちゃでかい声で言ってました、うん、しかもあれなんかたまに地下の店とかでそれやってるところがあって、そうやね、電波入らないんですよ。俺もうセルフレジがいいや、サミット、サミット、近所のサミットがさ、もうセルフレジを拡大してるわけよ。で、店員がそのセルフレジのな後ろにもう何人もおってな、うん、割引券のやつの選択も難しいし、うん、お酒やったらなんかあかんとかいろいろあるやろ、なんかもう何がええであかんか分からへんから、もう人のところ行って、ほんでペイペイでって言ってポッて差し出してっていうのをやっとったんだけど、なんか今回人のレジのとこ並んで行ったらペイペイでお願いしますって言ったらピッてやるだけのはずが、あ、これあの今ここ入力してカゴの中に入れたんで、後のお支払いとかはセルフレジのあそこでやってくださいみたいな、はぁ、なんでピーだけのために今から私がセルフレジに行かなきゃなんないのよ。だから多分次回来るときはもうここに並ぶんじゃねえぞっていうあれでしょ、強制的にやらそうとしてくるの、セルフレジっていうの。だからもう行かないサミット、大嫌い。でもうちの近くの前はもうもはやセ
セルフレジしかないです。え、もうあのトーストこすら全部セルフ。もういや、え、それさ、お酒とかはさ、じゃどうしてんのそれ。画面で自分でこうお酒とか果物とかはもうピーができないから全部タッチで。近くで店員さんが見てるだけ。見てるだけ、一人しか。未成年の人でも買えちゃうってこと。あ、もう買えますかな。いや、問題ありなんじゃないですか。未成年でも買えて。たまにセルフレジいっぱいあるところに店員さんもいっぱいいるとこあるじゃないですか。いい意味なくね。だからさ、人がね、その分人件費がね、かからんくて、その分商品が安くなるんやったらええけど、なんかぼーっとずっとな、セルフレジのとこに店員が立ってるのもイラッとすんねん。この給料分出てるんよなって。そのくせセルフレジになってから万引きが増えたっていうので、そういう社会問題も起きてる。でセルフレジやるんやったらもうさ、ユニクロぐらいのレベルでやってほしいよね。もうその P とかもいらんくて、置けばいいやつ、あれがですね。最近やったらもうお店でさ、カゴに入れてもう出ていくだけで勝手に全部決済も全部されるみたいな、アマゾンのなんかコンビニがあるよな。あのレベルを早くやってもらって、あんなね、サミットとかね、声優がね導入しているレベルのレジをセルフレジだとか名乗ってんじゃねえよ。あれはセルフレジの時にちゃんと決済までやってるんすけど、ちゃんとなんかできてるから不安になっちゃう時があって、それでだってミスったらこっちが万引き。いいんじゃない、ミスっていいんだ、だからセルフレジなんでしょ。ミスっていいんだ、ミスろうもうみんなで。柏ってちょっと変な事件多くない？あと横須賀、地域柄なのかな。あ、横須賀はあれか、米軍がおるんや。ユキチがあります。ユキちゃんの地域はどう、変な犯罪多い？まあみんなほぼ退学になりますね、ここは。あ、そうあ、そうって適当に流すなよいきなり振られたわ。いや、もうね、あの適当な作り話をありがとうございます